皆さんこんにちは。フォーエバールミックで働いています、アシスタントの関口です。私は基本的にショートで今やってるんですけど、ちょっと伸ばしたいなと思っているので、ショートからロングへの伸ばし方だったりとか、あとはマンネリ化しちゃうショートのヘアアレンジだとか、そういうものを今皆さんにしっかりとお伝えしているところです。ショートで耳にかけたりとかするスタイルでは、こういうふうにピアスをつけて印象を変えたりとか、あと私はアクセサリー集めが結構好きなんですけれども、こういうふうに指輪を毎回つけてお仕事してるんですけど、古着屋さんだったりとか、あとは私の好きなディズニーランドだったりとか、そういうところでアクセサリーを集めています。今私がハマっていること、それはじゃん、モーニング娘です。この子たち最近すごいメディアに取り上げられてるんですけれども、歌番組ではあんまり出てこないので、ちょっと私がこの子たちを宣伝してもうちょっと知名度を上げていこうかなと思っております。で、私が好きな推してる子はこの子です、小田さくらちゃんです。本当に私よりも年下なんですけれども、年下感が全然ありません。歌もうまいですし、トークもうまいので、一度でいいので YouTube で見てみてください。多分好きになります。と、私のことに関してはインスタグラムで検索していただければ、かなり書いてありますので、そちらで見てみてください。で、私は本日で以上でございます。ありがとうございました。